毎日1フレーズ。ミャンマー語で学ぶ。日本の日常会話。レッスン3。နေ့စဉ်စကားစုတစ်ခုမြန်မာဘာသာဖြင့်သင်ယူပါဂျပန်နေ့စဉ်စကားပြောသင်ခန်းစာ3私は日本語があまりわかりません。ကျွန်တော်ဂျပန်ဘာသာကိုအယမ်းမနားလည်ပါဘူး私は日本語があまりわかりません。私は日本語があまりわかりません。質問してもいいですか？ မေးခွန်းတစ်ခုမေးလို့ရမလား質問してもいいですか？質問してもいいですか？もう少しゆっくり話してもらえませんか？နည်းနည်းပိုပြီးဖြည်းဖြည်းပြောပေးနိုင်မလားもう少しゆっくり話してもらえませんか？もう少しゆっくり話してもらえませんか？すみません。もう一度お願いします。စိတ်မရှိပါနဲ့နောက်တစ်ခါထပ်ပြီးပြောပေးပါすみません。もう一度お願いします。すみません。もう一度お願いします。わかりました。ここはこうすればいいんですね。နားလည်ပါပြီဒီနေရာကိုဒီလိုလုပ်ရင်ရပါတယ်わかりました。ここはこうすればいいんですね。わかりました。ここはこうすればいいんですね。はい、その通りです。わからなければまた聞いてください。ဟုတ်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုပါပဲမနားလည်ရင်နောက်တစ်ခါထပ်မေးပါはい、その通りです。わからなければまた聞いてください。はい、その通りです。わからなければまた聞いてください。作業が終わりました。次は何をすればいいですか？အလုပ်ပြီးပါပြီနောက်တစ်ခုဘာလုပ်ရမလဲ作業が終わりました。次は何をすればいいですか？作業が終わりました。次は何をすればいいですか？次はこの作業をしてください。နောက်တစ်ခုဒီအလုပ်ကိုလုပ်ပေးပါ次はこの作業をしてください。次はこの作業をしてください。ここは気をつけてください。やり方はわかりますか？ဒီနေရာကိုသတိထားပါလုပ်ပုံလုပ်နည်းကိုနားလည်ပါသလားここは気をつけてください。やり方はわかりますか？ここは気をつけてください。やり方はわかりますか？終わったらお知らせします。おそらく30分ほどかかります。ပြီးသွားရင်အကြောင်းကြားပါမယ်ခန့်မှန်းခြေအားဖြင့်မိနစ်30လောက်ကြာမယ်ထင်ပါတယ်終わったらお知らせします。おそらく30分ほどかかります。終わったらお知らせします。おそらく30分ほどかかります。できました。確認をお願いします。ပြီးပါပြီစစ်ဆေးပေးပါဦးできました。確認をお願いします。できました。確認をお願いします。